おじいちゃんをかばう犬。いい人じゃなくていい犬の話。いい人じゃなくていい犬の話。知り合いのじいさんが愛犬と山道を散歩してて、途中のベンチで座って一休みしていたら、蛇がじいさんにかぶりつきそうになった瞬間、愛犬がじいさんをかばってじいさんの前にぴょんと飛んで出てきた。愛犬はじいさんをかばって毒蛇に噛まれた。ギャヒン。じいさんは慌てて携帯で、じいさんといっても60代だから、自宅に電話して奥さんに車で来てもらい、動物病院直行して、愛犬は一命を取り留めたそうな。めでたしめでたし。ちなみにその犬は以前にもじいさんの代わりに車にひかれかけたりしたらしい。じいさん危なっかしいな。